まない。ああ。いやだな。だよね。はあ。ごめん。さーてと、じゃあね。静かな街を脅かす暴走行為を誇らしげに見せつける少年たち。そのリーダー格の一人が突然カメラに向かって襲いかかった。てめえら何しに来やがった。この声見せ物じゃねえぞ。おら、あいつまだやってんのか。お父さん知り合い？うん、まあ仕事の知り合いだな。辰巳寛治、喧嘩が得意で高々中3でこの辺の暴走族を占めてた問題児だけど、確か高校を受かって今はどっか通ってんじゃなかったか。ねえ、せっかく顔にぼかしかかってんのに丸分かりだな。おい、こいつ実家が老舗の染め物屋でな、確か母親が夜寝られないからとかで毎晩走ってた族を一人で潰しちまったんだ。動機はともかく暴れすぎなんだよ。これじゃあその母親が頭下げることになっちまう。あ、明日雨だって。下にお天気出てる。洗濯物中だね。